満点中24点の味ってところね。あのギニューとかいう変な子たちも大した戦力じゃないって言ってたし、ま、仕方ないか。覗き見なんて悪趣味よ。さっさと出てきたら。よごり気づいていたか。当然だから私のおやつタイムを見せてあげたんじゃない。あなたはこれからこうなるのよって。私って優しいでしょ。この私がそう簡単に貴様の餌になるとで。その様子だとそれ相応の数を食べたということ。つくづく悪趣味な女だ。あなたはナッパって子よりおいしそうよね。どんなお菓子にしようかしら。何？一瞬で型をつけさせてもらうわ。短時間でここまで。あの時は半分も力を出してなかったの。せっかくそういうわけだから。いただきます。
そのくらいの抵抗はしてやる。
ークのクローンもいるのか。けどこのクローン、いつ頃の僕の細胞を使って老海王神様に力を引き出してもらった直後の僕だったら、できれば絶するか。聞いて答えてくれる雰囲気もないか。ここで一人で考えていても仕方ない。気を抜いてやられちゃわないように注意しないとな。セルに比べればまだまだって感じだ。なるほど、急激なパワーアップはセルを食べたからですか。むざむざ餌になるとは思いのほか使えませんでしたね。あら、そんな言い方かわいそうよ。彼なりに頑張ったと思うわよ。ただ自分の方が圧倒的に弱いと気づけなかっただけ。
でもあなたも人のことは言えないんじゃない？暴食の化け物にも冗談を言うだけの知性はあるようですね。化け物だなんて失礼しちゃう。私はちょっと食いしん坊なだけよ。さあ、あなたもおとなしくおやつになりなさい。あなたのその冗談、全く笑えませんよ。死んで地獄で発生しなさい。思っていたより普通の攻撃ね。おいしくない。違って本物はいいわね。鮮度も味も比べ物にならない。80点ってところかしら。さてと、そう、へえ、いつの間にベジータまで目覚めたのかしら。私に対抗するために味方を増やしているよね。動けないうちに食べようと思っていたけど、お菓子だって新鮮で生きがいい方が美味しいもの。はあ、早く食べた。でもダメダメ、どうせならもう少し我慢しないと。もっとパワーを引き出せるようになれば、きっとそのパワーも断末魔の悲鳴も。
取り止め、このくらいの抵抗はしてやる。
何なんだこの木。ブフリーザやセル、今まで戦ったヤバい奴らの木を混ぜたみたいな。木の大きさから見て21号のものと考えて良さそうだ。木を混ぜたってセルの時も同じようなこと言ってなかった？21号もセルも同じ人造人間だ。似たような木でも不思議はない。面白い。俺たちをおびき出そうという魂胆か。あ、そう見ていたな。まさか私たちをおびき出してみんな食べちゃうつもりじゃ。多分そういうことだと思います。ふざけたやつだぜ。だが俺にとっては都合がいい。あてもなく探すんも底辺だからな。居場所さえ分かればこっちのもんだ。よし、行って行ってみっか。交代だ。吹っ飛べ。死ぬがいい。
それにしても意外だな。お前が誰かと一緒に戦う気になるとは。言っておくが、本来の俺の実力であればお前の出番など一つもない。今は仕方なくこの状況を受け入れているだけだ。それでも以前のお前なら固くなに一人で戦おうとしただろう。お前も随分丸くなったものだと思ってな。言っていろ、言っておくが、もしこの俺の足を引っ張りやがったら承知しないからな。こんな状況だ、それはお互い様だろう。お前こそ俺の足を引っ張るなよ。始めるぞベジータ。言われなくてもそのつもりだ。
一人でもこのくらいの抵抗はしてやる。Yeah!
に乗り上がって、ファイナルパワサイヤ人にかなうやつなどいないかもしれんな。